皆さんこんにちは、万歳大家です。ここは逆方向走ってるんですが、今回はね、とある世界のストリート、世界のストリートに選ばれたそのバンタントン通りっていうのをね、ファランポン駅側の方、つまりラマヨン星通り側の方から、入ってみたいと思います。バンタントン通りです。さあ、それじゃあご覧ください。ですね、今日はここ、はい、バンタットン通りに入りました。ここがね、世界のね、名高い通りの中に選ばれたタイのね、バンタットン通りと言います。なんで選ばれたのかって言ったら、こっち側にね、チラロンコン大学っていうのはタイのね、一番有名な大学があって、ここら辺はね、飲食店もこの左が見えてきましたね。これ飲食店がね、結構ね盛ん。昔はね、ここちらっと見えたけど、あの部品屋さんね、車の、それがね、どんどん飲食店街に変わってきてるという、あのこじゃれたね、この辺なんかまだ開いてないけど、これ飲食店ですね、この左で。これはこれもそうですね、飲食店です。でね、若い人がよく集まるんですよ、ここ夜ね。バンタットン通りっていうね、すごくね、有名な通りになりました。皆さんこんにちは。このチャンネルのガイド役兼訂正係のずんだもんなのだ。また後でね、枝豆。もうちょっと先だと思う、ここじゃないと思うけど、もうちょっと先、こう左曲がる道があって、そこが多分万歳大家が、まそうじゃないよね、バンザイオヤが思うに、あの一番のこのバンタットの中心になるような有名なね、トミヤムラーメンのお店だったかな、まあ、この辺も両方にお店、なんか新しくできた店もたくさんありますね。どこが中心ちゃ言われるとちょっと困るんだけど、この辺もね、飲食ですよね、左はね、結構中華系のお店があったり、日本料理屋さんもありますよ、あとスイーツもね。はい、この先のこの信号、ここ左行ったとこが JO だったかな。ここの道です。まだ開いてないですね。ここが中心だと思います、バンタット通りの。万歳大家さんがこの通りが気になりだしたのは、この左側のお店にフードデリバリー、グラブのバイクがたくさんいたからなのだ。どことなしかお店もなんかね、なんかガスボンベ屋さんなんかもあったりして、なんでここね注目したのかって言ったら、あるね、一軒のお店が、うわ、こっち側もすごいですね、このこっち側もね、あのすごいね、このグラブのねバイクがずらりと並んでるとこがあって、いや、なんだろうなと思って、すごくね、それもトムヤムラーメンの店なんですよね。一回いただいたことあるんだけど、結構味が濃くてね、あ、若い者向けだななんて思いましたが、これずっと飲食ですね、こじゃれた感じの。この場所は雑誌タイムアウトが世界で最もクールな30の通りの中に選んでいて、今散歩するのにおすすめの通りなのだ。第14位に選ばれたバンタットン通りは、ここ数年でバンコクの最もエキサイティングな新しいグルメスポットに変貌したと紹介されているのだ。そのね、トムヤムの店も過ぎちゃったかな、うん、ここもずっと飲食ですね。ここがバンタットン通りです。この右側のね、スタジアムワンっていう、これね、ここはちょっと、ここもね、その飲食のお店多いんですけどね、とにかく飲食のこじゃれたお店がめちゃめちゃずらりと並んでるっていうね、まだ続いてます、この辺も。それでその先に信号見えますね。あ、この辺りにね、ミシュランのビブグルマンのお店があるんですよ。でそこちょっとあったらそっち側にもね、有名なお店が出てたりね、これはこっちから行った方がいいかな。はい、ここまでがね、バンタットン通りです。バンタットン通りはこの交差点からもう少し先に続くのだけど、話題の場所ではなくなるのだ。でこっち側は
ラマ一世通りなんだけど、まあ U ターンしなくてもいいかな。今そこにバンタットン、あこにもバンタットンって書いてある、バンタットン。でこの通りがね、ラマ一世通り、こっちからずっと行くとサイアムの方に行きます。この通りの最寄り駅は BTS シーロムラインの国立競技場駅、バンコクの中心サイアムもそう遠くはないのだ。サイアムの次の駅は国立競技場駅なんだから、国立競技場駅からしばらくこっち側に歩くとこのバンタットン通りになります。ここがね、タイと世界で何番目だ、第8位だったか9位だったかな、別画面見てください。これはバンタットンの通りの昼です。やっぱここもね、夜来ないとね。ここはバンタットンじゃなかったと思うんだけどな。この先の大通り、ケップリー通りに突き当たるまでがバンタットン通りなのだ。ラマ四世通りとケップリー通りをつないでいるのだ。あ、ここもバンタットンだって。ここまでがバンタットンだ。で、ペットプラダムっていうこの交差点、あ、ここはね、まっすぐ行くとプラトーナムです。あ、ここまでがバンタットン通りだったのね。 T 字路だからこっちこそ間違いないと思います。まあさっきのね、ラマ一世通りの交差点から今のバンタットンの道のおしまいまではまあほとんどね、飲食のお店、そのバンタットン通りが有名になった言われとなるお店がね、まあ、ほとんどないということなので、ラマ一世通りまでってことね。ラマ四世通りからラマ一世通りまで、それをつなぐバンタットン通りっていうね、通りの名前でした。そこに行ってみました。もうこれきりないのでね、にゃんごちゃんコーナーに行きたいと思います。さて、にゃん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 、あんたここ全然なってないね、にゃんごちゃん。なんないと、どうせないと、ネゴちゃん。あんたここ好きだね、ネゴちゃんね。ネゴちゃん。いいかい？これでいいな。いいな、ネゴちゃん。ねじってる、ねじってる。ねじっております、にゃんごちゃんです。はいはい。にゃおー、にゃおー。はい、カリカリしております、にゃんごちゃんです。はい、バイバイ。